くしゃみの初速は最高時速 360km の速いのことですので、出た瞬間にくしゃみを放出した方向へ頭を時速 360km 以上で動かせば、出したくしゃみを回収することが可能です。何を言ってるんだこの人は。ごまかすよりもなかったことにした方がより良いでしょ。どういうこと？何言ってんの？やってよやってよ。360？ 360km。いくよ。いや、分かった、これくしゃみじゃなくなるね、これ。勢いだ。ラメさんのちょっと勢いで。360やぞ。